時間ぴったりに来てくれたんだね。ありがとう。ごめんね、年の瀬の忙しい時に無理を言っちゃって。いざ買い出しに来たのはいいけど、思ったより荷物が多くなっちゃってさ。でもまさかマリの家で年越しを迎えることになるなんてね。しかも寄せ鍋って間違いなイメージだけど大丈夫かな。もちろん嫌ってわけじゃないからね。ただなんだか不思議な感じだなって思っちゃってさ。これまでの年越しはうちの家族と一緒にこじんまりと過ごすことが多かったんだけど、こうやって大勢で賑やかなのもいいものだよね。と言ってもチカは実家の旅館が忙しいみたいだから遅れて合流するって話だけどね。あっちはあっちで大変そうだな。さてっと、みんなたくさん食べるから鍋の具材は目いっぱい買い込んでおかないとね。肉に野菜、それに魚、あとはわかめはともかくサザエは普通入れるのかって。いいじゃない、貝類はいい出汁が取れて美味しいんだよ。自分の好きなものを優先して選べるのは買い出し役の特権だからね。これくらいの役得があっても別に悪くないでしょ。それじゃあと2軒ほど回ってからみんなのところに戻ろっか。もちろんあなたの好物も買うつもりだから何がいいのか教えてね。